いないいないばあ。いやだいやだの悪い子誰だ。夜中の虫お化け編。とっても気持ちのいい秋の日、アンパンマンとバイキンマンは虫捕りに出かけることにしました。虫さんは捕まえたらちゃんと逃がしてあげてね。小さくても大切な命なんだからね。はいはい、わかってる。行ってきます。すごい、秋の虫がいっぱい。赤トンボだ。えい。コオロギもスズムシもいるぞ。みんな捕まえるぞ。えい。虫かごにはたくさんの虫が。コオロギってどうしたら鳴くのかな。驚かせてみよう。スズムシの鳴き声も聞きたいぞ。振ってみよう。全然鳴かないじゃん。つまんないの。今度はうちでゲームしようよ。二人は虫かごを置いたまま帰ってしまいました。その日の夜、アンパンマンとバイキンマンはリーンリーンという虫の鳴き声で起きました。二人が鳴き声のするリビングに行ってみると、昼間置いてきてしまった虫かごがありました。恐る恐るその中を覗いてみると、なんと骸骨になった虫たちが鳴いていたのです。リンリン、助けて、シクシクシク、リンリン、苦しいよ、シクシクシク。うわぁ、お化け。怖いぞ。二人は慌てて虫かごの虫たちを逃がしてあげました。そしてもう二度と虫に苦しい思いをさせないと心に誓ったとさ。動画は怖かったかな。他の嫌だ嫌だの悪い子誰だシリーズを見たい子は動画の説明欄を見てね。たくさんあるよ。